前回の反省点ちゃんと見ますよ。私は2時間だろうが、いや楽しかったんだよな。食レポするもボリビアバリの岩塩に違和感バリの塩対応。何が言いたいかというと、私ですね、25年やってるわけですよ、デビューしてから。そこそこ旅にも出ていて、そこそこやっぱり年齢もやっぱり48とねなると、美味しいところ食べさせてもらってるんですよ。東京はもちろん、舌が肥えてしまいました私できないね、食レポは。ほんと見たまんまの感想になっちゃうから、美味しいものは美味しい反応をして、そうでもないものはそうでもない反応をしてしまうということが露呈されて、しまう、そんな YouTube ザライブ。ありがとうございます。ちょっといただきます。これはタレです。あ、タレつけた方がいい。タレを、最初、あ、タレを味付いてないですか。タレいきましょう。久しぶりに行けてないです。しかも久しぶりに行ってます。下が自分でやったもん。あれがね、タレがタレをタレ推奨す、はい、これは塩コショウってのもあるよね。そう、すごい今塩コショウあり、牛と真正面からぶつかり合ったんやえ、下味とかもつけてないの。下味塩コショウってます。下味のみ。あ、でも下味でも塩コショウの美味しいよなんかできたらいいなっていうことを考えたりしてんだけども、うん、これ、あ、もう一回温めて誰か食べてごめんね